反動自体は完全に無ブレなんで。ナイス、ダブルキル、トリプルキル、こういうことよ。フッ、ナイス、フッ、ナイス、フッ、ナイス、トリプルキル来るね。フッ、オッケー。いや、右から来るのは分かってたよ。あと一人いるんよ、こう。はい、こ、そこしっかりとカバー入れつつ、二体目倒す。で、三枚目そこいるの分かってるから、これが60連マグの力ですよ。はい、どうも、ジャヌダルクです。とげで、今回も、コールオブデューティーモバイル、早速ね、実況プレイ、やっていくんですけども、本日紹介する銃が、もうこれね、もう何回目のバグやねんってね、突っ込みたくなるようなバグ銃でして、先日ストアのクレートの方に更新がありまして、まあ、ディープドウェラークレートっていうのが実装されたんですよ。まあ、昨日唯一実況者で、ドッキノさんが紹介していましたよね。こちらのギリスーツが見えにくくなるってことで紹介されてらっしゃったんですけど、まあ、これの横にある AGR556 のアルルークっていうのが、どうやらね、今回バグり散らかしてるみたいで、なんかね、今は修正されてるかもしんないんだけど、アイアンサイトがないらしいんですよ。いわゆるサイトなし銃ですね。まあ、結構ね、コールオブデューティーモバイル内で起きてきたようなバグではあるんですが、まあ、冷静に考えるとね、冷静に考えると、やっぱ課金武器ですよ。課金、お金払って買う武器でバグり散らかしたアイアンサイトがないなんて起きたら、まあ、それはもう他のゲームだったらね、即修正して、詫び席払って謝罪メールですよ、買った人に。っていうぐらいはあってもいいと思うんですけど、まあ、このゲームは全くないと。ね、しかもこれが修正された時って、しれーっとね、何にも報告なく修正されて、僕らがわざわざ動画で修正されたよねっていうこと言わないとみんな知らないってなっちゃうから、いや、本当にね、ひどい対応ですよね。で、しかもやらしいことに、このね、あの AUG のこの特殊スコープっていうのが実際にやるやつで、AUG A3 のカービンモデルなんですよ。で、これ MW もね、このサイトあったんで、まあ、それは歴代のね、コールオブデューティーファンだったらこれ見て、うわ、MW のやつや、いや、これ欲しいな、課金しよっかなってなるじゃん。その気持ちを踏みにじるってなかなかやばいことですよね、やってること。はい、ということで、ちょっとね、修正されてるかもしんないけど、まあ、実際どうなのかっていうのをね、こちらお金払って僕もちょっと見ていこうかなと思います。では早速ガチャガチャ引いていきましょうか。まあ、100連するまでに出てくれるでしょう。まあ、ドキノさんはちょっとね、案の定なかなかレア率というか引けてなかったんですが、まあ、私はね、うん、結構最近運いいからガチャ運パンパンパンって来てくれるでしょう。なんでやねん、言える、来い。おー、刀、これ結構かっこよくない？ね、ここ、ツバっていうのかな、この、リング状のところ、赤色になってていいよね。けど、これ、レア枠なんだ。さあ、30連目、次は紫確定、来い！ここで、来てください！お願いします！ 10！ いや、PK いらへん、お前。はい、じゃあ、ちょっと60連目まで行きますか。まあ、ここで来てくれてもいいんですけど、多分来ない。うん、多分来ないね、紫は。はい、40連目、引いていきます。来い！はい、うんこ。さあ、50連目、ポン！あ、紫来たー。まあまあまあ、これで確率ちょっと上がったかな。今でどれぐらい？ 0.43%。いや、きちー！ 1% ないんか。まあ、スキン来るか、この AGR が来るかだよね。両方来へん。さあ、次、80連目かな。いやー、全部超くなえるなー。いや、ちょっと待って、これ全く毒キロさんと同じパターンやん。おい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 。100連目。さあ、次、紫確定なんですが、おー！ AGR 来た、よかったー。まあ、一応スキンの方はね、いらないんで。よかったー。ちょうどよかったー。はい、ということで。結構残ってんねー。わ、これしかもエグゾスーツじゃん。はい、AW のバックパック。じゃあ実際まだバグってるか見ていきましょうか。まあ、追加されてから1日経ってるから、さすがにね、まあ、修正されてるとは思うんですけど、外します。おー！バグってる運営さん、まだバグってますよ。これは僕のために置いてくれてたって感じでしょうか。まあ、とりあえずじゃあ最初、サイト付きで見ていきましょうか。これ、タクシコのね、3倍乗っけるとこうなるらしいんで、まあ、通常版とちょっと比較していきましょう。はい、ということで、早速見ていきましょうか。一応こちらが通常版ですね。はい、通常の3倍のタクティカルスコープってことで。まあ、これも見た目かっこよくていいっすね。さあ、そして、こちら、アルルークの方は、倍率は多分変わってないけど、視認性はちょっと広がってますよね。このちょっとリングのところが、若干広くなってるんじゃないかなと。だね、倍率は変わってないけど、広さが変わってて、まあ、視認性上がってるんでね、まあ、こっちの方が、まあ、サイト的にはプラスなのかなと。まあ、何より見た目かっこいいし、その特定のね、AUG A3 のカービンモデルっていう風になるんでね、まあ、結構買う方はいるんじゃないかなと。ただ問題は、こちらの、アイアンサイトってことで。いや、やばこれ。ははは。いや、これちょっとひどいな。まあ、確かにサイトがお目当てみたいなところあるから、まあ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 、しゃあないところではあるけど、ね。いやー、これはひどいな。いや、まあもちろんね、感覚で当てれはするけど、当てれはするけど、さーっていう、ちょっとこれはやっぱきついところではありますよね。精密射撃は一切できないと。
いうことで、ちょっとね、一応、まあ、注意喚起も込めて、こちらのね、動画撮らせていただこうかなと思います。はい、ということで、これからもね、Call of Duty モバイルの動画上げていきますので、もしよろしければ、通知が届くように、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。はい、ということで、早速、ランクマッチのチームデスマッチ、マッパニュークタウンでやっていきたいと思います。で、使っていくカスタマイズの方が、60連マグに2番目に長いバレル、横移動を速くするストックに、エイム時の弾の散らばりを抑えるグリップ、こちらの5点でやっていきたいと思います。さあ、ということで、いや、なんかフォルム可愛らしいよね。わかる？いや、確かに、ちょっとダサいって思う人もいるかもしれんけど、いや、ちょっとチャイコム感ない？チャイコム、チコム、あるじゃん、SMG の。あれっぽさない？ね。若干それに見た目見えるよね、このモロリシックサプレッサーつけると。はい、っていう形でちょっと、いや、スモークを、これもしや、ショットガン戦争？ショットガン戦争ですかね。弾幕、ナイスつける。で、君はクリですよ。クリってなんだ、無理ですよ。チョッパーか。あ、待って、敵いるよ。ナドリス、いるな。多分2回上がってるから、これ腰打ちで裁くじゃん。で、2体目フェネックデュアルは無理。いや、さっきからさ、ちょっと相性悪くない？あの、AGR 自体ぶっちゃけ強くないしね。ぶっちゃけると。だってもう、4発キルですよ、皆さん。556段つけて。ねえ。4発キル？今更なんすかって話やん。だってもうフェネックがあのレート力で4発キル起きた段階でもう、他の SMG 全部介護官じゃんってなるよね。まあ、ビゾンはまだ弾数多いし安定系だからまだいいとしてさ、いや、それはキモすぎひんか。いや、その立ち回りはキモすぎひんか、お前。お前それ1番やったらあかんやろ。ショーティーでそれをやってはダメですよ。これぐらいの距離は強いね。で、入れ。壊すじゃん。で、725で行こう。ショーティー、頼むよ。俺に力貸せ。はい、ショーティー。で、逃げる。ショーティー一番強い気がする。多分バレてるから、はい、ショーティー。で、リロードする。で、ショーティーでよくね、もう。ショーティーゲーミングでしょ、このゲーム。ショーティーゲーミングでしょ、これ。ガンホーの力で大丈夫。いや、最悪、これはクソムーブ。ハンターキラーオンライン。もう AGR、かわいそすぎるよな、ほんとに。いやけど、まだ AGR 弾数あるし、後半無ブレになるっていう特徴を抑えてるから、まだ大丈夫なんですよ。そう、行くよ。見ていてね。この後、無ブレになります。はい、こういう形で、完全無ブレ。ちょっとエイム時の弾の散らばりで、なんか横にブレてはいるけども、反動自体は完全無ブレなんで、ナイス、ダブルキル、トリプルキル、こういうことよ。こういう強さはあるじゃん。ね。強さはあるんよ、ちゃんと。フッ、ナイス。フッ、ナイス。フッ、ナイス、トリプルキル。もう湧いてきてない？大丈夫？いるね。いやー、ちょっと待って、それは無理。来るね。フッ、オッケー。いや、右から来るの分かってたよ。あと一人いるんよ、こう。はい、こういうこと。素晴らしい。いやー、結構抜けたな。やめて。は？まだいんの？うわー、気づかんかったー。スモーク意外と強いな。てか敵パーティーこれ違うよね。なのにあんなスモーク濃くね、連携してたけどすごくね。そう、 AGR のね、強みはちゃんとあるんすよ。だから他の SMG と比べたらまだマシね。他の SMG とかもうかわいそうの一言だもんな。なんなんていうこの、その性能はっていう。フェネック弱体化するか、他の SMG もフェネックぐらいちゃんとね、火力上げてもらわんときついよねっていう話ですよ。オッケー。射程距離アップとか。どうなんだろうね、こっからのバランス調整。もう何しても、フェネックの介護官じゃん、ビゾンの介護官じゃんって言われるから、難しいよな、公式からしたら。ちょっと待って、トリップマインで死なへんのか、お前、K9 くん。いる。あー、けどなんとかショナ当てられてる。倒すよ、K9 倒した。で、残る弾数29発で行く。と思ったけど、敵湧いてきてない。一旦リロード。ナイス。右返しはいるね。はい、しっかりとカッティング。2枚目、どっから来る？ SMG ながらしっかりと AR 距離でも戦える。この強さ。AR 使えばええやんっていう声はやめてください。いやー、ちょっと待って。ここ食らうんか、ギリギリ。ね、まあやっぱ無ブレっていうのが強いね。これでフェネックとかだったらちょっときつかった感はあるかも。AGR だからまだ許された感はありますよね。で、ここ角マッチしてるけど大丈夫？ナイス、勝利。はい、ということで21キル8ですと。名前好き。マーボーカリー。はははは。いや、いいね、これ。漢字でね、麻婆カレーとか書くんじゃなくて、麻婆カリーってこのローマ字で打つ感じすげえ好き。はい、ということで、チビ戦3000スコアいいね。まあ、アシスト数もね、ダントツで多いんで、まあ、良かったんじゃないかなと。まあ、逆を言えばやりきれないこと多々あり、みたいな感じだから、このサイトの悪いところ出てるけど、ただね、これちょっとひらめいて、タックレーザーサイトつければ、ワンチャンこのレーザーサイトのところに打てる、いわゆるバイオ4とかですよ。そう、バイオハザードの、そのレーザーサイトを狙ったところに弾飛ぶってあるじゃん。あれになるんじゃないかなということで、ちょっとカスタム変えてやっていきましょうか。はい、ということで、お次、ワンチャンでこの武器の救世主アタッチメントになるんじゃないかなっていうような、タックレーザーサイト。
まあ、狙ったところにね、飛ぶようになりますから、弾が。はい、まあ、こういう形でね、サイトがないと、タックレーザーサイトが綺麗に見えます。もちろんここに、こういう形でね、着弾するんで、まあ、これがいわゆるサイト代わりっすよね。なんか、バイオハザードであったじゃん。レーザーサイトを狙ったところにこう、弾が飛ぶっていう、ね、システムあったと思うんですけど、まあ、それよな、いわゆる。あ、やばそう。それ無理。これはちょっと無理なんで、一旦下がり、待って、そっちはちょっと押さえてほしいかも。俺、後ろ見とくわ、味方。そっち頼んだ。味方抜かれてるー。ちょっと待って。これやばくない？左が来るね。左まず対応して、で、右から来るかもしれんから見る。左2枚はマジで無理やからな。よいしょ。そこにトリップ前に耐えて押さえる。来るかな？上は、いやー、奥いるんだよなー。スナイパーかなー。来るね。ナイスナイスナイス。ハンターキラー来てんね。ハイヤ出すの。で、レーザーサイト被らないように、ちょっとここら辺で、ずらしつつ、ハンターキラードローン破壊。ええー、って、待って、誰？シアター状態？ハンターキラードローンもしかしてトリップマインで壊せた？奇跡。え、そんなことあんの？いや、ハンターキラードローン落とせるの知ってるよ。動画上げたけど、銃で落とせるっていう。トリップマイン壊せるんや。え、すごくないそれ。マジか。UFオフライン。それ珍しい。これロング。ロングロングロング。オッケー。それ、確実に持っていけると思ったけど、やっぱ SMG っすね、射程距離は。一応マックス射程距離にはしてるんだけどな。マックスじゃなかった。一応一個ちっちゃいバレルか。いるね、スナイパーが。なので、スモーク焚いて敵にプレッシャー与えます。これで、うわー、どこから来るかわからない、言ってる時に、実はこっちから行ってるっていうね。はははは。サクシを。あ、逃げた逃げた。逃げてる逃げてる。逃げてそこのこの水平のライン押さえようとしたっしょ。残念なんだよな。スモークってこういう使い方できるから素晴らしいですよね。で、意外といけてんね。ちゃんと当たってる気がする。いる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 。あいつスナイパーだ。無理無理無理。サイトあってもあれとはやりたくないよね。ここしっかりとカバー入れつつ、2体目倒す。で、3枚目そこいるの分かってるから、これが60連マグの力ですよ。で、ショッカーらしい展開。頼むよ、ショッカーらしい。いける？いや、そこは無理。危ない。ジャンプ打ちで回避。で、ソロロング。いや、これ、手前やるか？手前やる。うわ、グラスパー2機まあいいや、けど俺のあの状況でグラスパー1個消費できたの強い。味方に当たるよりかは、結構激怒な状態で当たってくれた方がよろしい。さあ、では、UAV とハンターキラーが襲ってるんで、今のうちにアナイアレーター展開しておきたい感はあるんだよな。オッケー、しっかりと当てていく。腰打ちマジピーポー、5ミリはトレーザーサイトがないのが非常に残念。で、後ろはいてる。これいける。モロタで駆動。アナイアレーターオンライン。アナイアレーターオンライン。で、から赤点で戻っていく。ごめん、これはマジでうんこ。さっきのは孫うことなきクソイム。あれは言い訳のしようもない。さあ、では、ショック RC 出して、で、いる？そこ。うおー！ブレー！ナイス！1キル！で、ショック RC 分はしっかりとキルできましたよと。うわ、デスマシン使ってるな。いるいるいる。このロング持っていけるか？弾ばらまくだけでも有意義。有意義ってなんだ？有効。いやー、まあ、ないよりかはマシって感じよな。ね。圧倒的にやっぱレーザーサイトある方が、当たりやすくなった気がする。おい、今すごいしやすくなった気がするんで。よいしょ。まあ、このね、武器持ってる方いたら、ぜひともタックレーザーサイトで、まあ、なんとかちょっと耐えていただきたいなと思いました。丸。オッケー、この距離はモロタで駆動。で、後ろリスポンしたから、まあ、これぐらい近づいてエイムした状態でしっかりと見て、はい、倒そうと思ったら終わっちゃうんですね。はい、ということで、今回ちょっとね、こちら AGR556 のアルルーク使わせていただきました。まあ、見てもらったらわかる通りね、まあ、ちょっと初段が、いやー、安定してないなーっていう場面はあるんですけど、それでもまあ、やっぱ感覚だとか、このタックレザーサイトっていうのを用いて、まあ、なんとかね、打開できてるシーンが、あったんじゃないかなと思います。まあ、そういう工夫というか、まあ、そういう楽しさもね、一つ、まあ、あると思いますが、まあ、やっぱ課金武器でこれっていうのはね、ちょっとやってはいけない行為だと思うんで、まあ、しっかりとね、運営さんには修正してほしいですね。はい。ということで、今回ちょっと久々のバグ紹介ということで、まあ、よかったらね、皆さんも何かあればコメントとかでね、書いていただけたら、ネタにしますので、ぜひぜひコメント書いてください。はい。ということで、これからもね、Call of Duty モバイルの動画上げていきますので、よかったらね、通知が届くようにチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。